皆さんこんにちは、ワールドラバーマーケットのグッチーと、はい、安藤ジャパンの浜川です。どうもよろしくお願いしますいつもありがとうございます。いやいや、ご連絡ありがとうございます。で、今日は安藤ジャパンの浜川さんに来ていただきまして、はい、で、今日浜川さんにぜひお願いしたいことがありまして、はい、あのフォアドライブの打ち方を、はいはい、あの初めてやる、なるほど、はい、初めて挑戦する、もしくはフォアドライブをやってる時に、はい、ちょっとなかなかやっぱまだできない、はい、フォアドライブの連打ができない、あ、はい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 、といったそのなんていうか初中級者対象で、はい、フォアドライブの打ち方をちょっと教えていただけたらなと。わかりました、はい、今日の動画は、はい、あの対上回転になります、はいはい、突き打ちの方はちょっと前回私がちょっとやらさせてもらったので、今日はちょっと上回転、はい、でできたらなと思います。わかりました、よろしくお願いします。お願いします。まずフォアドライブ覚えるなら、なんで僕が気をつけてるのは、あのどっちかというと最初からスピード出そうとか、うん、あの強いボール打とうと思ったら、うん、やっぱ当たりって強くなっちゃうんですよね。そうですよね、はい、だから最初はできるだけもう本当にゆっくりなボールでもいいから、はい、しっかり自分がここの擦る感覚、はい、ドライブ打つ感覚っていうのを掴む方が僕は大事だと思うんですよ。なるほど。ここで打つところで、はい、あの自分がパンって当たってるのと、はい、その、まあ、摩擦がかかってて、はい、あの擦れてるのかっていうのを、はい、違いをまずは自分の中でいろんなことを試しながら調整していった方がいいかなとは。なるほど。ちょっとじゃあ実際ちょっとやってもらっていいですか、はい、じゃあこれがフォア打ちで、はい、ですよね、はい、この当たってる、はい、みんな今それを覚えた状態、覚えてるのを今1年生の方たちはやったところだと思うんですけど。そうですね、はい、でこっから今度最初ミスしてもいいから、はい、こうります薄く、あ、はい、まず、はい、おこれで、はい、そしたら多分パンって当たった音と擦れた音と、はい、多分ちょっと変わってくると思うんです。そうですね、今全然、はい、違いますね、音も、はい、はい、なんでまずはそれを掴んでいった方が僕はいいのかなっていうのが思いますね。今こちら擦ってちょっと高めな軌道を今描いてるじゃないですか。そうです、感じでまずはここの回転をかける感覚っていうのを掴んでいった方が僕はいいかなと思います、ね、じゃあまずは最初じゃあゆっくりやるっていう感じですか。ゆっくりでまずはここでしっかりあの自分で回転をかけてるっていう、どっちかというとフォア打ちってラケットとかに当ててその反発力じゃないですけど、それで勢いで飛ばすような感じじゃないですか、はい、こういう打ち方、はい、そうですね、はい、でもドライブってやっぱり自分で回転をかける、うん、っていう風なのがフォア打ちとドライブの違いなのかなって僕は思うので、なんでまずはしっかりゆっくりでもいいから、サービスのラバーは何でも、うんうんうん、多分粘着性でも、まあ、その普通にドイツ製でも初心者のラバーでも一緒で、まずはしっかり摩擦をかけてボールを飛ばしてあげるような練習から、いいですね、やっぱ最初の中でやっぱドライブなのかフォア打ちなのかスマッシュなのか、ね、そうなんですよ、結構境目がなくなると なくなってくるんですよね。方が結構やっぱ何も知らないでドライブやっちゃうと、はい、そうするとやっぱな時間かかっちゃいますよね。なおそうですね、だから今みたいにもうすごいボールの差が出てたんで、はい、だから今のをじゃあ続けてもらう意識で、そうですね、まずは続けていって、あ、いいですね、はい、ここ回転かけれるようになったらじゃあそこからだんだん強く体を使って飛ばしてあげるとか、うん、ちょっとじゃあ実際ちょっとやってもらっていいですか、はい、じゃあこれがフォア打ちで、はい、ですよね、はい、この当たってる、はい、みんな今それを覚えた状態、覚えてるのは今1年生の方たちはやったところだと思うんですけど。そうですね、はい、でこっから今度最初ミスしてもいいから、はい、こう、あります、薄く、あ、はい、まず、はい、おっ、ミスしてもいいから、で第一段階はこれですね。で、こう打ってたのが、はいはい、下がって下がる、はい、こういう感じ。あ、最初は、はい、で、あ、当たり方がこういう変わったなって、はい、うん、っていうふうにやってもらってから今度そこからだんだん体で、お、体使ってる、はい、うん、体で飛ばしてあげる、飛ばしてあげるようなイメージでやっていって、うん、風にちょっとずつ、まあ、体全体を使って打っていく、なるほど、そうですね、その体使ってる分だけちょっと前に
はい、ボールが飛ぶスピードがさらに加わったような、はい、あの感じがありますね、はい、そうですね。で、まあ、あとはドライブを練習するとき、はい、今僕フォア打ちの同じポジションでやってるんですけど、はいはい、一歩下がって、あ、それ大事です。それ気づかない人多いですね、はい、同じところでガーって。そうなんですよね、うん、の方が余計に多分、はい、弾いちゃうんで、うん、打点落としてもいいから、うん、最初は回転をかけて、今フォア打ちでこう打ってたから、はいはい、下がって下がる、はい、こういう感じ。あ、最初は、はい、で、あ、当たり方がこういう変わったなって、はい、うん、っていうふうにやってもらってから、今度そこからだんだん大体で、お、本当は体使ってる、はい、うん、体で飛ばしてあげる、飛ばしてあげるようなイメージでやって、段階的に進んでいった方が、最初からどうしてもドライブってなったら、うん、パンって強いボルトとして、うん、結局はこういう、これめっちゃ中学生の子たち最初ドライブに、はい、うん、こういう、うん、このかかってないでしょ、かかってないですね、パンってただ強く当てて、はい、さっきグチさん言ってたようにドライブなのかスマッシュなのか、うん、そう、はい、ミート打ちなのかみたいな感じの、はい、先輩を真似して早く、はい、打ちたがるんですね、はい、っていう風になっちゃうんで、どうしてもこういうドライブを、はい、今ダメですよね、こう、こういうドライブを覚えちゃったら、はい、特にあとはこう手だけでこう手だけでパッて振って、はい、っていう風にやっちゃったら、はい、やっぱり今でも本当ただ当てて、うん、ただ腕の振りだけで強く飛ばしてるだけになって、うん、これってやっぱりいいドライブじゃないんですよ、うん、そうですよね、なんでしっかり体を使って、ここのかける感覚を掴んで、そこから体で振っていけば、回転量のかかったボールっていうのが出るようになりますし、手だけで飛ばさないから、体全体で打つんで、安定もするんですよ。手だけだとどうしても来た時にさっき手だけ出しちゃったりとかしちゃうんで、ただそこで結構あの落ちりがちなのは、横から見たら分かるんですけど、引きつけて打ってくださいって言ったら、結局ここまで引きつけちゃうときが、まあそうですね、まあ特にそうですね、だからここでやっちゃったらどうしても振り遅れちゃうんで、はい、大事なのは引きつけるんですけど、打つポジションはできるだけ前で、うん、あ、この体の前、体の前上で打った方が、なるほど、それはちゃんと引きつけるってことですね。そうですね、だから引きつけて打つときにここで打っちゃったら、やっぱだんだんフォアって特に遅れがちになりやすいんで、うん、どんどんだからしっかりちゃんと前で打つイメージ、いいね、引きつけるんですけど、はい、最後体の前で打つようなイメージで、ちょっとちょっとつわものっぽいような感じの、はい、多分それだけでちょっと強そうに見える、そうですね、ちょっと強そうなドライブになりますね、いい癖がつくんで、悪い癖が、なるほど、あ、いい、っていう風にやってもらえたらなと思いますね。 あとだからよくその最初のステップの時に落ちりがちなのは、はい、回転かけなきゃいけないと思って、はい、肩から先でこう、はい、バックスイング引いちゃうとか、まあ、もちろん回転かけるから下にこう肩で引いて下から上にこうかけてあげる、もちろん下から上にかけた方がボールの回転かかるんですけど、ただもし下から引きたかったら、バックスイングなんですけど、僕意識してるのは肩とか腕で引くんじゃなくて腰で引くんですよ。なるほどなるほど、はい、こうはダメ、そうだね、基本的にはこっちもうこの状態のままで腰だけ使ったらバックスイング取れるんで、これ引かなくていいですもんね、引かなく腰でこう引いて、でボールが来たところの高さに合わせて腰でこうやって引いてあげたら、下から上げるやったら腰で引いて体で、あ、なるほど、同じようにスイングをしたいんだったら、だから肩をだけでいっちゃったらどうしてもグラグラになっちゃうんで、フォームも汚くなっちゃって、そうです、最初の基本としての土台は覚えづらくなっちゃいますもんね。そうです、なるほど。だそこで土台しっかりしてれば、そこから先に強くボール打とうとすればするほど、やっぱ体使ったりとかしなきゃいけないんで、ここじゃないってことですね、そこじゃないんです、ここじゃない、そこじゃないんです、ここなんですね、体でしっかり、あ、腰でしっかりバックスイング取って打つようにするのが、そのだんだんステップアップしていくときにでも安定するんで、うん、いや、そうですね、ありがとうございます。だからまずは最初は、はい、まあ中陣で下がるか前でもいいんですけど、はい、ミート今で打ってたフォア打ちと違う打ち方ですよね、うん、だからまずは擦る、最初だからボーバーミスしても、うん、擦りすぎてネットミスしてもいいんですよ、うん、まずはここでしっかりボールを、あ、自分で回転かけてゆっくりでも飛ばせてるなっていうのを覚えていって、うん、そこから次じゃあ体全体で、うん、いや、分かりやすいです、さっきの、どのぐらいまでいきますか、はい、悪いでやったらもうこの手だけで、うん、手だけですね、そう、それだと、はい、ボールで回転かかってないです、かかってないんで、はい、まあ、なっちゃうんですけど、ミスとかも多す
そうですね、はい、ただこうバックスイングが安定しないですけど、うん、体で弾けるようになればこの状態で、うん、おあもう音が違うじゃん。もう回転が違います。はい、うん、もうおっもうドライブのこの山だ、うん、すげえ回転。おお、だ多分もうこのインパクトの音が違うと思うんですよ、うん、当たってんのと擦ってんのと、うん、さっきのどのぐらいまでいきますか、悪いでやったらもうこの手だけで、うん、手だけですね。そう、だからこうバックスイングが安定しないですけど、うん、体で弾けるようになればこの状態で、おあもうもう音が違うじゃん。もう回転が違います。うん、うん、もうおっ、全然違います。それでだから威力のあるボールって、うん、あんまりスピードよりも今みたいな回転力がかかってるボールの方が、うん、実は威力があるんで。ああ、そうですよね。そこみんな誤解しがちですよね。しがちです。速さの方だろうっていう、速いだろうって言っても、うん、めちゃくちゃ速くても、うん、回転がかかってなかったら当てれたら入るんですよ、うん、そうですね。実は意外と速いのは曲線的な軌道だから、やっぱ安定度もやっぱ安定度も難しいですね。低いですよね、やっぱかけたボールより。そうですね、やっぱだからね、今みたいなやっぱ威力のあるドライブというのはもう回転のある重いドライブ、重いドライブっていうのは振るような意識が、あ、いいドライブ、質の高いですね。最終的にそこまで持っていけるようになるんだったら、はい、今最初話してた段階的にやっていった方がスムーズになると思います、はい、だしバックスイングがそのまま取れるんで、はいはい、空振りもすごい減るんですよ。あー、確かに。ボールに対して引くから。あ、そうですね。こうやってやってる人は結構やっぱ角ったりとか振り遅れてコースずれたりとか、こうて続かないみたいな、はい、あるんですけど、あみたいな、はい、だから僕は空振りほとんどしないんで、うん、あ、そうですね、確かに、はい、あの方さんも見ないですね、空振りしないです、まあ、ここが基本的にこう空振りこう引いて、ね、引くだけなんで、いいですね。そうですね、だからやっぱ体全体で打つのも、はい、基本的に全部体全体で、はい、足とか使って、うん、やっぱしっかり打った方が、うんうん、体全体の力使えるんで、うん、腕の力だけで飛ばすよりも、うんうん、ボールは飛ばしやすいんですよね。ありがとうございます。なんで基本的にはしっかり足、うん、下半身に力入れてますね。回す側もやっぱ、私でもやっぱ回る、こう、なんですか、ちっちゃいんで、はい、やっぱ絶対足動かしながら、そうですね、だからベストとすればやっぱりどこに来ても、はい、自分が一番打ちやすいところでやっぱ打てるのがベストです。あ、こう立ってて、こぎた時にこう取る、こぎた時にこう取るっていうのは、うん、極力楽していく方がいいと思います。一回ちゃんとしっかりちゃんと足で動いて打つ、動いて打つのがいいかなと思います。スピードを覚えちゃったら、そこから回転の出すのって難しい。そうですね、回転の方が後からね、あれですよね、スピードに持ってきますもんね。そうですね、うん、まあ大人になったりとか、はい、フィジカルだし、フィジカルが強くなってくれれば、うん、そういうことですよね。そうですね、だからまずは回転かける感覚、うん、で、こう何本も連打するような意識じゃないとダメです。ダメですね。一発みたいな一発終わりみたいな、終わりみたいな連打みたいな、うん、そうですね、の方が、うん、多分そのすごいためにはなると思います。内容が良ければいいねとチャンネル登録をよろしくお願いします。ありがとうございました。